劇団アメラジ。はい、始まりました劇団アメラジ。はい、こちらは株式会社エルフォーが運営する俳優育成のための劇団アメーバプロジェクトのメンバーでお送りする番組となっております。はい、はい、お届けするのはアメーバプロジェクトの主体である、はい、吉久直之と、吉本大輔と加藤明人と宮井壮也です。はい、やりまなんか今ちょっとテンション落ちたな。芝居が終わってね、本番が終わって宮井くんが帰ってきて声がカスカス状態。もうちょっと喉がやばいかもしれない。なんで加藤が喉やばいんだよ。今稽古して喉がもうちょっとやばい。今さっき稽古して喉がやばくなってる加藤君は。これは今から鍛えないとですね。ね、あと1ヶ月でどんだけ声を鍛えられるのかと、もしくは声がカスカスで出なくなるのか。恐ろしい現象がね。まあありがとうございます。本番は無事終えましたので。はい、ありがとうございます。はい、戻ってきましたよ。ね、はい、そしてまた稽古を始めたわけなんですけども、はい、そんなこんなでまたラジオやるんですね。はい、で、はい、そう、加藤君深掘ってもいいんだけどね。あ深掘ってないですよね。加藤君、ね、ずっとここにいるけどね。まるで劇団のようにここにいるけど。そして最近今度が今のみたいな感じなんですけど、どうなんですか。何めっちゃ面白いこと言ってる。何、ね、もう一回言って、もう一回言って。何今度が今の。うわ、めっちゃ面白いこと言ってる。これがアメーバプロジェクトですよ。これがもうすごい実力でしょ。すごいです。加藤君も負けてないよ、これも。加藤君どうぞ。いやー、吉本、今のはイコンの。あー、イコンの。ちょっとダメだったかな、これがね。じゃあ次、宮井さん、どうぞ。今のはイコンの。え、何が違うの。イコン、なんかこう、憎んでるんですかね、宮井さんはね。ちょっと今のはちょっと、カイコン残りますね。あー、こんなのついてれば、それで OK みたいな感じですね。はい、まあそんなこんなでね、今野くんをいじってても仕方ないので、ここにいない今野くんをいじり続けても何も面白いことは生まれないと思うので、はい、はい、次のことをやりたいと思います。で、まあ今日はね、せっかくなんで、もうちょっとしたら夏ですね。また夏で、東京だと7月ちょうどお盆ぐらいなんですね。はいはいはい、知ってた、ね、みんな東京の人じゃない、違う人、みんな東京じゃない人が、東京じゃない人がここに集まっているっていうね。僕もね、結婚するまで知らなかったんだけど、はい、東京なのか所沢の方なのか分かんないけど、はいはい、7月 の、はい、今じゃないの、15真ん中らへんがお盆らしいんですよ。あ、そうなの。だから1ヶ月、普通のお盆より1ヶ月早いらしいんですよ。そうなんだ、ね、うん、だからみんなお盆だからって何を言ってんだって思うんだけど、なんか7月がお盆、じゃあ8月は何なんだって思うじゃん。8月の夏休みとかお盆休みはどうするんだと思うけど、それはそれで取るみたいなんでね。あ、じゃあ2回お盆があるんですね。ね、不思議なことで、全然知らなかった、初めて聞いた。はい、まあお盆といえば何のためにあるかというと、はい、死者が戻ってくるためなんですよね。はい、リメンバーミー、ミーじゃないか。知らないよ。グランパーとか、グランパーとか。リメンバーなんとかだったよね。ディズニーじゃないのかな。もう誰も知らないっていうか、流行りのものを何も知らないみたいな。はい、で、まあ、せっかくなんでちょっとね、夏っぽく。よくあるテーマの怖い話とか、ちょっとなんかね、不思議な話をやってみようかなと思いますが、皆さん何か経験があるかな、どうかな。怖い幽霊とか、加藤も幽霊とか見たことある。いや、僕ないですよね。霊感とかそういうの一切なくて。ない。信じてる。信じてもない、ね、信じてない。幽霊なんか嫌しないと思って。怖いから信じたくないです。宮井君は幽霊とか見たことある。あ、そうですね、はい、一応信じます。信じる、はい、見たことあるの。見たことはないんですけれど、なんか存在はなんか感じたことがありまして。存在を感じたことがある、はい、なんか最近は現れないんですけれど、まあなんか、まあ、寝てる時なんですけど、よく本当にうとうとし始めた頃に、本当になんか腕を引っ張られたりとか、なんかこう脇の下をなんかこうくすぐられたような感じみたいな感じで、なんか起こされ、ね、本当に何回も起こされるような経験みたいなのが頻繁に起こってたことがありまして。疲れてんじゃなくて。本当になんかもう寝ないでみたいな感じで、なんかこう変わってくれみたいな感じでやるんですよ。じゃあ座敷わらしがいたのかな。なんかそれっぽいようなね。はい、そうなんですよ。金持ちになっていった？いや、なってないですけど。じゃあ違うな。座敷わらしだね。そうですね。袖引きこそだよ。袖引きこそか。返したのに疲れなかったね。そうなんですよ。なんか構ってくれみたいな感じで、寝るのを邪魔してくるんですよ。構ってあげたらいいのに。いや、どうやってやったらいいかわかんないですよ。そうやってやったらわからなかったの。面白いこと言い続けんだよ、夜から朝まで面白いこと言い続けて、ね、寝かせないんだよね、幽霊をね。幽霊よ、どうよ、逃げんだよ、幽霊よ、ちょっと待って、何よ、ってなっちゃうよ、っていうね。
そんなことができたり、そんな、まあ、かわいいのは、うん、そういうのがいて、はい、それは引っ越したとかじゃなくていなくなったの？いや、まあ、実家が、うん、関西なんですけど、うん、なんか実家の時からずっと同じことがありまして、うん、実家であって、こっちに出てきてもあったの。はい、ありました。出てきたの、こっちから。はい、それ、疲れてんじゃないの？疲れてるのか、疲れているのか。どっちか分からないけど。音声じゃ分からないじゃないですか。多分ね、タイヤーの方じゃないから疲れてて、軽量で、ピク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 って、ちょっと軽量欲しいじゃないですか。いやいやいや。で、まあ、そうですね、こっちに来て、うん、2、3年ぐらいで、なんか、いなくなっちゃいました。あ、ほんと、はい、見捨てられちゃった。こっちまでついてきたのに、わざわざ。で、今は全然そんなことないです。あ、ほんと、はい、そんなわざわざついてきた女にまで見捨てられてしまうなんて、そうそう、どう、大丈夫これ、人生。引っ張りがいがなかったですね。座敷わらしがついてきてくれてたかもしれないのにね。あ、それダメだ、この男面白くないって思った座敷わらしがブワーって出ていても、他の男をものすごい金持ちにしてるよ。もう M1 とか優勝させてるから。こっち来てから知り合いが金持ちになったとかに心当たりあるんじゃないの？まあないですけど。ないのか、知り合いみんな貧乏か。夢がないね。なんてこった。吉本は？僕は幽霊は見たこともないんですけど、でも存在は信じたいですね。信じたい。何のために信じたいの？いや、なんかその今の世界以外の世界を見たいなっていう願望があるっていうか、うん、それはもうすごい金持ちになって今見たことがない世界を見に行ってやるみたいな、そういうんじゃなくて、そういうのじゃなくて、ね、これが上流階級の世界みたいな。今のこの世界の中にも自分がまだ見たことがない何かがいるっていうのをちょっと信じてたい的なのの一つが幽霊ではありますよね。うん、UFO とか宇宙人も見たことないの？ないですね。ないのか。見てみたいですけど。あ、あるんですか？でしょ、UFO はないよ。ないですか？ UFO はない。なんかね、ちっちゃい頃に、わーって空にすごい速さで丸い光の玉がぐわーって動いてたの。なんだ、なんだあれはーと思ったら、パチンコ屋のサーチライトだった。そういうことはある。なんだ、サーチライトかよ。なんか下から光が上に伸びて雲に光ってたみたいな。そういうのあるけどね。そういう勘違いなら僕もありますよ。でも、そういう勘違いを聞きたいわけじゃないんだよ。何があったの？いや、なんかこれ僕の人生の中であった怖い話の一個でもあるんですけど、うん、小学校の時なんですよ、うん、旅行で家族で海に行ったんですよね、他の、うん、県に旅行行った時、どこの県だったかちょっと忘れたんですけど、うん、で、まあ夏場で海で海の横にこう岩場の中で温泉が湧いてたらしいんですよ、うん、で、その温泉が小さい小屋で囲まれてるんですよね、まあよくある秘湯みたいな感じ、うん、で泳いだ後におっしゃ温泉だって言って僕走っていくじゃないですか、うん、でなんかブルーシートみたいなのが入り口が塞いであるんですよ、うん、でそれをバッと開けた瞬間、まあ囲まれてるから暗いじゃないですか、うん、まあ景色が一面黒いんですよ、うん、したらなんか突然視界がすごいさーっとこう明るく開く、うん、明るくなってくるんですよね、うん、ああなんだこれとか思ってたら黒い塊がブワーッとこう、うん、広がってったんですよ、うん、なんかちっちゃい粒々みたいなの、うん、で僕俺それ見た時にジブリあるじゃないですか、うん、トトロの真っ黒クロスケみたいなそう精霊さんかと思ったんですよね。で、おおすごいもの見てる俺って思った次の瞬間それが船虫だっていうことに気づいてで捕まえなかったの？捕まえなー真っ黒クロスケ捕まえなーってウレレレレレレみたいな、お姉ちゃん見てすごいスピードでさーってなんかもうグラデーションが広がるみたいな速度で黒色が広がってって、そんな捕まえるとかのスピードじゃなかったんですよね。まあね、船虫は早いからね。もうびっくりした、あれもうムキムリより早いからね。嫌いなの船虫。いやーゾッとします。でも俺真っ黒クロスケ見たことあるよ。あ、すごいっすね、うん、いや本当に、いやまあ光現象だけど、はい、まあ、真っ昼間のすっげえ暑い日に、はい、ガチャッとドア開けて、なんか電気もない真っ暗とか開けるじゃん、はいはい、すると本当にね真っ黒クロスケがブワーってね向こうまでつぶつぶみたいなブワーって広がっていってね、景色が見えるようになってくるっていう現象、ジブリのまんまの現象が起きる。すごいですね、うん、明るいところから暗いところ行った時にそういう、ね、目の錯覚で見えることがあるよっていうことは経験したことある、まあそれはそれとして、はい、はい、じゃあちょっとね怖い話をさっき吉本もう1本目やったから聞こえちゃいます、ね、これ1本目、これ全部これ全部ですこれメイン、これがメインです、これメインです、もうメインディッシュ出しちゃった。はい、じゃあどうしようかな。じゃあ加藤君の、はい、加藤君のメインディッシュを聞いてみようかな。いや僕も結構何もなくて引っ張り出してきたんですけど、4歳か5歳ぐらいの時なんですけど、夜寝る時にすっごいなんか右耳がなんか痒くなったんですよ、うん、
奥の方がなんかすごい違和感感じて、なんかゴソゴソみたいなゴロゴロみたいな感じがして、うわなんか気持ち悪いなと思って、で耳に水入った時ってそっちを下にして寝ると出るっていうじゃないですか、うん、だから僕も右耳下にして寝てたんですよその日。そしたら次の日にキャラメルコーンのアーモンドが枕のところ落ちてて、耳から出てきたんじゃないかなって思ったんですけど僕実は耳からキャラメルコーンのアーモンドを生み出せる能力あるんじゃないかなって思ったんですけどそれ何個ぐらい出てきたの？1個です、1個生み出してない、そう枕、耳当てたところに落ちてたんですよ、ちょうど。おえだからね、僕ね、アーモンドアレルギーなんですけど、それ以来アレルギーなわけでもなくて、はいはい、あともっとありますけど、生卵とかありますけど、キャラメルコーンを食べたっていう記憶はあったの、その時なんか。いやー、その時食べてないですね。食べてないね。そう、アーモンドダメだから、キャラメルコーンとか食べないですよ。そうなの、そう。避けても食べれないの、もう。ダメですね。ちょっと薄皮、うん、赤茶色っぽい薄皮ついた、うん、ピーナッツだよね。ピーナッツですか、ね、そう、あれはね。ピーナッツ。が出てきたから。そうそう、ピーナッツがちょうど枕のとこに。耳からゴキブリが出てきたから。怖っ。それも、それも、カタカタカタ言うから。虫続き的な感じで。あー、そっか。いやでもね、うん、これその日からちょっとね、うん、まだ一回もまだ出してないんですけど、それは出てきたやつは食べたの、うん、食べないですよ、嫌ですよ、それいや食べないとキャラメルコーンか分かんない。それはでも出てきたのが、出てきたからもう耳は痛くなくなったの、はい、そうですね、なんともなかったですね、次の日から。あれじゃない、妖怪豆爪がいたんじゃない小豆トキみたいな豆を耳の中に入れる妖怪がこうパタパタパタってきた。だってしかも 4,5 歳の時ですよ、うん、結構でかいじゃないですか、うん、鼻から入れたのが耳から出たのそうじゃないこれメインディッシュそう、なるほど、ちょっとした驚き、全然驚しに達しないんだけど大丈夫だこの企画大丈夫宮井くんはさっき言ったのもしかしてメインディッシュ、うーん、なんだよ、うーんって何、うーんって、いや、もう一個ある、特にない。そうですね、物理的に怖かった話はあります。物理的に、いや幽霊とかじゃなくて、うん、怪我とかそういう意味での怖かったとか、うん、それなんですけど大丈夫ですか、うん、いいでよ。あ、なんかちっちゃい時になんですけれど、まあキャンプに行ったんですよね、まあ、うん、はい、で草むらで遊んでたんですけれど、そこでまあ今の人生の中で多分一番の怪我だったと思うんですけれど、傘が捨ててあったんですよ、うん、骨がむき出しの、はい、で草むらに隠れてそれが見えなかったんですよ、ちっちゃかった俺は、うん、はい、で遊んでたんですけど、そこの、傘 の, その骨がちょっと腐って刺さっちゃってて、うん、はい、でそれが気づかなかったんですよ。でそのまま刺さったけど気づかなかったいや、はい、でそのまま歩いたもんだから、うん、そのままその足を上げたもんですから、うん、それが裂いちゃったんですよ、その刺さったのがビッて、うん、いまいち想像がつかないんだけど、刺さってて上げたから入った、刺さっててこう上げたから、うん、ラジオだからね、はい、まあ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 じゃなくて、まあまあじゃなくて、指は隙間が裂けたってこと、はい、裂けた、はい、そうです、それは痛々しいな、はい、で今もまあ傷残ってるんですけどね、うん、まあ、ラジオだからね、まあまあまあ、ラジオだからまあまあじゃねえかよ、まあまあ、だからまあまあじゃなくて言葉で説明しろって言ってんだよ、なんでまあまあで悟されなきゃいけないんだよ、まあまあまあ、でまあそれが本当に人生の一番の大怪我で怖かったことだったんですけれど、なのでまあ、今でもやっぱりその捨ててる傘とか見るとちょっとイラってくるっていうか、イラってくるってカラカサお化けがやってくるわけでもなく、まあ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 弱々しいって、いやパワーのないお話がいっぱい続いちゃったまあでも俺もね、怖いってね、怖い話はあんまあるけどないんだよな何を思って怖いかだけど、怖くないけど、ちょっと不思議なお話をじゃあしときましょうか。おう、はい、じゃあね、まあ僕がですね、お芝居をしてるじゃん、はい、まあしてるじゃないですか、お芝居してて時によく経験するんですけど、まあこれもよく話したことあるんだけど、ね、ある時にとある劇団に客演で出てたんですよ。出ててお話してて、で楽屋でいるじゃないですか。でなんかオムニバスだから、まあ、向こうで舞台でやったら役者が戻ってくるみたいな楽屋に、はい、っていう時にある役者が戻ってきた時に、あれって言うの、うん、吉田君ここにいたってさっき袖中にいたよって言うの、え、僕ずっといましたよって、おいさっき裏にいたよって言って、でも、まあ、別に裏にいても誰もいないんだけどっていうことが
あったんですよね、でそこからまたちょっとした時に、はいはい、また別の日なんですけど、あの劇場に行くね、笹塚ファクトリーっていうね、あ、はい、昔あった劇場があったんですよ、はい、そこに行った時にもう僕があの小屋に劇場に入るじゃないですか、はい、入っていく時に女の女優さんがいてね、はい、あれって言うんですよあれ藤井さん今来たのって、あれ私多分一番に来た時に、はい、劇場が暗かったんですよ、はい、暗かったけどそこに吉下さんが歩いてたから、あ、一番に来てるんだと思ったんだけどな、え、今来たのっていうようなことがあって俺は今来たよっていうなんか薄暗い劇場を俺が歩いてたらしいっていうこともあったらしくてね。いや、めちゃめちゃ怖いじゃないですか。え、そう、怖い、怖いのかな、不思議。やばいやばい。あとまあ何だろう、まあ別のね、ワーサルシアターっていう劇場もうないんだけど、もうない劇場ばかりだね、はい、どこも幽霊がいる劇場なんだけど、まあ、あのね、そこでお芝居とかやってる時に、何だろう、まあね、これはちょっと僕じゃないんだけど、あの僕があの劇場の中で練習してたら、はい、ふとロビーを見たのね、はい、ロビーを見たら知り合いのダンサーが踊ってたの、踊ってて、そのまま踊ってんなと思って楽屋に行ったの、楽屋に行ったらそのダンサーがいたのよ、あれずっとここにいたって、え、さっきロビーで練習してなかったって、いや、ここにいたよって、じゃああれ誰なんだっていうようなこともあったんだけど、そういうのもあって、なんかね、俺の周りは、まあ、いわゆるドッペルゲンガーっていう現象をね、もう一人の俺がいるっていう、はいはい、もう一人いるっていう現象がよく起きるんだけど、でそれでだんだん近づいてて出会ったら知るのかなと思うんです。でもこの間ふとね、ちょっと忘れてたけど思い出したことがあって、すごい子供の頃に小学校の低学年ぐらいかな、はい、あのね、長崎のおばあちゃんの家にいた、お母方のお母さんね、はい、母方のおばあちゃんの家、長崎にあのすごい山奥の、ですごいもう和式の便器で、もう本当田舎なのね、山2つぐらい越えていくような、でそこに、まあ、お盆だからバーって集まるじゃん、はい、集まって遊んでたんだけど、まあ、いとことかがバーって遊んでて、その時なんかね、近所の知らない子も来てたの、はい、でわーって遊んでたんだけど、みんなである時にそのいとこのね、いとこの男の子が俺のところに来て、うん、あの子弟って聞いてくんの、えって見たら、そこに俺そっくりの子供がいるの、目があって、向こうも無表情でずっといて、スーッと外出てったっていうことが昔あったなっていうのを思い出して、あれ誰だろうって思ってたようなことがあったなというお話でした。もしかしてその時から疲れてます、もしかして、うん、ちょっと疲れてるかも、タイヤーかベリータイヤーかもしれないけどっていうことはありました。まあそれは怖い話なのかな。いや、めちゃめちゃ怖い。怖かった。それはやばい。なんかそれを吉井さん親御さんから、実はあなたは双子で生まれる予定だったのよとか後々聞かされるやつじゃないですか。うん、後々だったらもう双子聞かせてほしいね。そろそろ聞かせてくんないと人生終わりそうだね。うん、あ、なんか僕、そういえば、なんかな、親戚のおばさんが、なんかあの、がんで亡くなっちゃったんですけど、うん、その、なんか悪化した日、その死んじゃうぐらいの悪化した日に、僕なんかいきなり熱出したりしたんですよ、したことがあって、なんかそういう虫の知らせ的な、そういうのもなんか感じたことは、ありましたね。虫の知らせに熱が出たんだ。多分おばあちゃん連れて行きたかったのか。おばの知らせですか。タイミングが重なるっていうのはなんかありそう。だから親戚のなんか、ね、そういう時だけ体調が悪くなるみたいな、あるのかな。うん。あとね、不思議な体験で、俺ももう一個あるんだけどね。もう一個というかね、病院で介護で働いてたことあるのね。はいはい、で介護で病院行ってる時に、なんかまあ。おばあちゃんたちが多いのよ、はいはい、認知症のおばあちゃんとかね、で整形外科でもう骨が折れて歩けないおばあちゃんとかいっぱいいるんだけど、はいはい、その中で時々なんだろう、もう癌になったりとか腫瘍ができたりでも整形とは違う病気でね、うん、動けなくなって亡くなっちゃう人もいるんだけど、はいはい、そういうおばあちゃん、まあ、入院患者たちをなんか、まあ、介護するお仕事をしてたらね、はいはい、その時になんだろうな、とあるおばあちゃんがねいて、でその人のところに行って世話してると、おばあちゃんがある急に俺にね、あそこにいる黒い服の人はあんたが連れてきたのかいって言ったのね。で誰と思って、あそこの入り口のところにいるあの黒い電話持ってる人だよっていうのね。でふと見たけど誰も入り口のところいない。で何だろうと思ったんだけど、その人がもう次の日かその次の日ぐらいに亡くなったの。
っていうことがあって、はいはい、あ、まあその時は気にしなかったんだけど、また別の日に全く違う、またしばらく経ってね、しばらく経って別の時に、あのまた違うおばあちゃん、はい、違うおばあちゃんがいる時に、そこの黒い人はあんたが連れてきたのかいってまた言うのよ。え、何何と思ったら、やっぱ誰もいないんだけど、で、えー、と思ったら、あそこにいる黒い人だよって言ってて、でそこからまたしばらくしたらその人亡くなったの。死神ってやつですか、うん、かもしんないよく言うね。そうで、なんかまたちょっと別の時に、はい、おじいちゃんだったかな、おばあちゃんかな、まあ多分おばあちゃんだったんだけど、はい、またあそこに黒い人いるよねって言ってきたもん。え、このおばあちゃん死ぬのかなとか、やべえ、このおばあちゃんどうしよう、やべえと思ったら大丈夫かなと思ったら、じゃあしばらくしたら隣の部屋のおばあちゃんが死んだ。なんだ、うん、だから向かいはその人じゃなくても見えちゃうんですか、うん、だからなんかね、分かんないけど、そういうことがあったから、なんかまあまあそれどういう現象か分かんない、ただ本当にもう死にそうになって意識が朦朧としたら、もう目が見えなくなって黒いもやが見え始めるっていう現象かもしれないじゃん。ただまあそういうのがあるかもしれないし、なんかそういうものが実際にいて本当に死神みたいな、ね、ものがいるのかなっていう、ちょっと不思議な、なんとも俺に見えてるわけじゃないから、もしかしたら、ね、黒い服着た吉下さんのドッペルゲンガーが見えてるのかもしれないね。じゃあ俺はいつまでも見えないよ。ずっと後ろでこう影がどこだどこだって。不思議なおばあちゃんっていえば、それもなんか、なんだっけ、お肉とかどっかの公園で俺は審査さんと一緒に何かやってた時に、何をやってた時に、何やってた時に、ドッペルゲンガーなんですよ。多分あので公園で俺と吉井沙さんでなんかその公園で歩いてた時に、車椅子のおばあちゃんから握手求められて、うん、吉井沙さんなんか占いみたいなのされたことありませんでしたっけ。全然覚えてない。なんかすごい、なんか公園のおばあちゃんが吉井沙さんに呼び止めて、うん、で吉井沙さんの手すごい握って、はい、なんかなんだろう、あなたはなんかこういう運命ですみたいなことをちょっといろいろ言われてたような、当てられてたようななんか、ことは一回あったかな。全く覚えてない。全く覚えてない。え、それ吉本だ、もしかして吉井さんのドッペルゲンガーと一緒にいます。あ、その時じゃないの。ドッペルゲンガーだったの。俺かもしれない。かもしれない。表情なかったでしょ。いや、どうだろう、なんか嬉しいような切ないような、なんか不思議な表情してました、ね、黒い服着てカマ持ってました。カマは持ってなかった。俺なんかもうでもお、なんだろう、おかしいんだけど、街中いると大変な事態にはめっちゃ遭遇するよ。もう怖い話でもなんでもないけど、はい、なんか例えばなんか血まみれのおじいちゃんがやってきて座ってるとか、どうした、どうしたおじいちゃんって思うじゃん。おじいちゃん、大丈夫ですか、大丈夫ですかって言って、なんかいろいろしてたら家の人がやってきて、なんか手伝ってくれたりとかで、なんかお芝居のね、本番小屋に入ろうと思ったらドサッと音が鳴って、なんだろうと思ったら、おばあちゃんが線路から落ちてて、もうピクピクしてて、もう死んだと思ったのよ。もう頭をゴーってなんか線路にぶつけてたから、でなんか、あ、どうしよう、緊急停止ボタン押さなきゃと思ったら見つからないんだけど、誰かが押してくれた、ジリジリって誰か押したから、とりあえず急いで降りて抱っこしてなんかね、助けてあげたりとか、そういうのいっぱい、なんか駅で椅子に座ってたら女の人が急に横に座って、めっちゃ死にそうな顔してて、大丈夫ですか、誰か呼びますか、はい、すいません、呼んでくださいって、大丈夫ですかって駅員さん呼びに行ったりとか、あともうそんな多いよ。すぐそこで認知症のおばあちゃんがずっと草むしってんのを見つけたりとか。なんか最初の2つは俺も経験したことあります。なんかおじいちゃんの人が、そうなんですよ。角歩いてたら、角からおじいちゃんが頭から血流してきて、うん、でフラフラ歩いて、どうしたんですかって言ったら、そこでちょっと車に跳ねられたって言ってて、うん、で、まあ、で救急車呼んでくれってことがあったりとか、うん、で2つ目のその線路に落ちちゃったって人も、うん、俺はその酔っ払いだったんですけれど、うん、落ちちゃってもうそのまま手伸ばしてこう引き上げて助けたりとか、うん、はい、それはなんか経験ありました。なんかおじいちゃんおばあちゃんは本当にちょっと若い時からは想像できないような状況に追い込まれてる時あるじゃないですか、うん、僕も1個あって、夜中にこの車運転してたら植え込みに同化してたおばあちゃんがいたんですよ。うん、何？いや、それ趣味で？いや違う、なんか
いきなりこう運転してたら、こう視界の隅っこになんか海首の上からおばあちゃんの顔みたいなのが生えてるのが一瞬視界に入って、今のなんだって思って止まって見に行ったら植え込みにはまってたんですよね。歩道幽霊かと思って、もう本当にびっくりしたんですけど、あの歩道に、あの、なんだろう、あれ花ちょっとちっちゃいの咲くような、うん、あの街路樹みたいなやつが、あそこに埋まってたんですよ、うん、で話聞いてると、なんかどうも夕方に散歩に出たらこけちゃったらしくて、で立ち上がれなくてそのまんま、あの植え込みにはまってる状態だったみたいで、だから時間にしておそらく5時間くらい、5時間、うん、でもう焦げちゃってバランスがその植え込みに寄っかかってる状態だと立てないみたいなのが、おばあちゃんは、だからそういうのもあるから、ちょっとみんなおばあちゃんとかが変な体勢してたら声かけたつけた方がいいなというのは俺その時すごく思った、うん、おじいちゃんおばあちゃんは思いのほかね危ないからね、はい、なんであんな状態になってなのと思ったら、マジで動けなくなってる状態ってことがあるらしい。夏じゃなくてよかったね。本当そうですよね、びっくりしましたよ。脱水症状でね亡くなっちゃうからね、もうすぐ救急車呼んで搬送されたんですけどね、うん、いっぱいあるよ、こんなことはいっぱいあるよね。いっぱい人助けてる、ね、なんか目の前でおばあちゃんがつるんと滑ってゴーンって転んで、誰か助けてくださいめっちゃ俺しかいないんだけど、誰か助けてください大丈夫ですかって、多分その人も骨折れてたんだけど、とりあえず家の前で転んでたから、そのピンポーンって起きてね、ちょっと奥さんが倒れたんですけどみたいな、そんなこともあったとかね。まあまあ怖い話から人助けの話に流れていったけど、結局は怖い話なんか誰も語れないっていうテーマのお話。意外とね、でも人生で1回ぐらい本当に怖いお化けとかに会ってみたいですね。せっかく夏もまた迎えましたしね、もう生きるか死ぬか分かんない、もう死んでしまうかもしれないようなモンスターに襲われるような経験みたいなね。例えばあれだね、俺が、あのポルターガイスト映画見てたの、昔リメイクの方かな、ポルターガイストの映画を深夜に見てたの、深夜見てたら、あの2歳の娘がね、たまたま起きてきて、何見てんのって来たの、でちょうどなんだ、あのなんだっけ、あのシャツにいるところクローゼットの中から霊界がつながってて、クローゼットの扉が閉まってピカーって光ってるシーン、クローゼットの向こうがなんか霊界だった、はい、だから扉が閉まって扉の隙間から光がブワーッと漏れて、はい、ブワーってなってるシーンだったのね、はいはい、そこに女引き込まれちゃうみたいな、はい、でそこに娘がやってきて見てて、あ、これあそこでしょって指さしたの、それが神棚だったの、はい、神棚行ってあそこっていうの、おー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 、神棚は光って見えてるのかなって思った。子供の目からはなんかそういう不思議な、ね、霊的なことの光が見えるんですね、うん、っていうこともあったりする。怖いね、なんかね、まあ、はい、怖かったのかどうなのか分かんないですけども、まあ、そんなこんなでね、またいろいろなことを話しながら楽しいことがやっていければと思います。はい、はい、ではですね、また来月についに株式会社 L4 のプロデュースのね、はい、公演やります。おおイエーイ、でっかい公演です。はい、牛音虎という、少年サンデーであった連載した漫画、藤田和弘先生の漫画の舞台会になります。はい、はい、佐藤君も出るしね、はい、吉本君も出るしね、はい、ありがとうございます。みんな出るので迷惑は出ないけどね、はい、はい、ので、すごいすごい作品をやりたいと思ってます。8月18日から21日まで新宿シアターサンモールでやっておりますので、ぜひ見に来てください。お願いします。はい、それではまた来週にお会いしたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。争いの湯に飲み込まれてから、行くだけそれぞれの欲望に突き動かされ、人は落ちてく、誰が湧くまで誰が天使か、永遠願いをこの右手ににじませて、悲しみのない世界描く、涙が君の光奪わせも、闇を切り裂く剣になろう。叫んでから戻れない場所に行くんだね、描いたものの強さが不
苦し望まぬ絆誰かの枠と誰かの整理永遠